メガサブ TV。 はい、皆様こんにちは。今回はアクアウェーブさんから発売されているワームスーパージャコ 2.4 インチ 1.6 インチを使いましてのメバーリングでね、アクアウェーブさんの方の身内のゆるいフォトトーナメントに参加させていただくことになりました。で、期間はね、一応3月いっぱいやりましょうっていう話になりまして、その期間スーパージャコで一番大きい、ね、メバルを釣った方が、まあ何も特別賞品とかないですよね、名誉という形の大会を行ってました。で、このスーパージャコなんですけども、全部で 1,2,3,4,5,6,7 8色展開であります。で、アクアウェーブさん得意のね、ジグヘッドをセットしやすいガイドホール付きのワームになってまして、夜とかもね、ジグヘッドがとても刺しやすく、素材的にもね、エビフレーバー配合で、ね、オーソドックスな形はオーソドックスな形なんですけども、まあメバリングをやるには、とりあえず1袋2袋持っておけば間違いないですよっていう感じの350円という安いワームになってます。で、自分はスーパージャコ 2.4 インチと 1.6 インチあるんですけども、 2.4 インチの方をメインで、使ってました。でね、釣りに行けたタイミングというのが、まあ自分の場合はね、いつものごとく短い時間で10分15分でも1回にカウントしちゃいますし、まあ長くても2時間できればもうすげえ長く釣りしたなっていうような兆候の繰り返しなんですけども、この時はね、まあ魚の反応はそれなりにあったんだっけかな。何せ取りだめして置いといてるんで、いつのやつだかはっきり覚えてないみたいな。どうもね、動画上げる分際でそんなことやったらダメなんでしょうけど、すみません。でね、あ、今3ってやってたからこの日は3本目だったのかな。で、ただね、ちょっとカメラの調子がおかしくて、常時電源供給してる割には録画が途中で止まっちゃうなんていうことがあって、ただ肝心な場所が撮れてない時もあったんですが、この時が多分最大魚で20後半は1本ぐらい撮ったような気はするんですけども、そのね、メバリングっていうと、まあいろんな釣り方があるんですけども、自分がジグタンで、行う時、まあ季節にもよるんですけども、もうフロロと P2 種の使い分けで、この時はもうフロロで潮にラインを持たせて、要は半流し状態の釣りを行ってたと思います。で、 P ラインだと自分の場合はその釣りをやると、もうなんつうかな、違和感あたりっていうの、物あたりっていうの、それが取れないんで、自分はフロロを多様化しています。まあね、磯場とかそういう場所だと多分一発で切られちゃうような3ポンドっていう強さのフロロラインを使ってるんですけども、まあ普通の堤防とかの釣りだったらば3ポンドでも問題なくこのぐらいのサイズが上げれます。で、これが 27.5 ぐらいだったのかな。まあそのぐらいのも釣れますよと。で、またね、これはっきりいつだったんだっけと思って、まあ満月っていうのはわかりますけど、違う日にも行ってたんですが、この日はちょうどこの満月のシェードができる絞りの裏側に魚が溜まってたって感じで、綺麗に思った場所に流し込めるとバイトがコンとかツンじゃねえんだよね、うん、出てんだよ、なんだよって感じですけど、そんな釣りをしてました。で、多分この日もね、フロロタックルでやってたんですけど、まあバスフィッシングをメインでやってる私にしてみれば、もう火花粉で3本のフロロはもう死ぬほど使い込んでますんで、どの程度の強さかってのも分かるんで、
これも7、8センチあったと思うんですけども、全然、3ポンドフロールで抜き上げちゃいます。まあロットもいいっていうのもあるんですけど、このぐらいならまあ問題なく3ポンドフロールでも抜けちゃいますよと。ただね、個人的にやってるだけなんでおすすめはしませんけども、まあそのぐらいの強度はありますよという話です。で、ワームの話に戻りますと、スーパージャコっていうのはね、一般的に出てるメバリングのワームの中で言うと、もう一番スタンダードっていうかオーソドックスな形してます。まあオーソドックスな形をしているということは、誰でもいつでも手軽に気兼ねなく使ってメバルが釣れるワームですよということで、まあね、いろんな形とかで悩む時もあると思うんですが、悩んだ時にはこういうオーソドックスなワームで、サーチするなり、それを使い込んで、自分の武器にするなりっていうのもいいと思います。2連発って言わねえけどって言ってる、ドラグ出してね。まあそんな感じで、3月いっぱい、スーパージャコ縛りでやったんですが、裏技でもないんだけどね、結局ほぼほぼ自分の場合は 2g のジグタンで上から下まで、やって、でちょっとこうフォールスピードを変えたいなとか、ね、巻きのスピードを変えたいなと思った時はジグタンを 1g 単位で変更しちゃうと結構ねレンジが変わっちゃうんで、自分はワームを本当頭だけ5ミリカットしたりとかっていう技を使ってます。でこれが 28.5 かな、ね、この時はスーパージャコなんだ、スーパージャコをノーマルで、普通に使ったんですけども、これの前とかちっちゃいの釣った時は5ミリカットするとちっちゃくなる、そのままつけると大きくなるみたいなね、そのぐらいの要は細かなレンジの違いでサイズが変わることがあるのもメバリングで、逆に言えばそれがまたメバリングの楽しみ面白さっていうところでもあります。でね、6月とか7月とか初夏、この常磐エリアではもう 2g、3g、4g をフルキャストで、 P ラインの04とかでフルキャストしてもうゴリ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 って巻いてきてドカーンと尺度感も出るんですが、まあこの冬場3月とかっていうのはそういう釣りだとちょっと厳しいのもあります。でね、2.41 ぐらいのワームでしっかり潮にかませながらね、こう流し込んでいく釣りっていうのがちょっと冬場で多くなるんですが、まあそれでもこうやってねメバルちゃんが遊んでくれるんですみたいな。でこれもね、肝心なとこが動画切れちゃったんだけど、結局この3月、ね、このスーパーチャコ縛りでやってた中で最大魚が、はいこれピンクグローね、で釣れたメバル、残念ながら尺には 1.3センチ届かずの29センチでした。まあね、奥が深いメバリング、皆さんも、スーパージャコとアクアウェーブロックヘッドを片手に楽しんでみてください。そんなわけでご視聴ありがとうございました。てかね、実は優勝しちゃってビバアクアウェーブさんの Facebook のトップページに俺がいます。ありがとうございました。